こんばんは。ただいま土肥港に来ております。寒いです。寒いです。寒いけど外に出たいので出てきました。はい、出てきました。海は穏やかです。穏やかです。はい、スイッシュでーはい、母ちゃんの影が映っております。眩しいです。眩しいです。眩しい。はい、夜です。夜です。寒いです。めっちゃ映りが悪いです。目が悪いです。なんだこりゃ。おじいちゃん。ちょっとメガネ持ってきちゃいました。です。メガネ忘れました。はい、ってことで皆さんおやすみなさい。おやすみなさい。またね。バイバイ。バイバイ。また見て。